はい、おはようございます、高橋です。マラソンランニングですね、3日目です。リノタも今日は一緒にいます。今ね、時間は5時半です。5時半で、思ったよりもね、今日はね、寒くないです。20度ぐらいあるのかな今。そしてね、今日はあんまりゆっくりしてられないので、アップルストアのあたりまで行ってちょっとくるっと U ターンしてこようかなと思ってます。これリノタン知らなかった、おもさんのこれ駅前って JCB の会社の建物が入ってるんだろこれね。知りませんでした。はい、5時半だとね、表参道並木道誰もいないっす。夜も朝も関係なくアップルストアはこのリンゴマークついてるんですね。これね、見えるかな、あそこ見えるかな、あれね、伊藤病院っていうのかな、大きい病院なんですけれど、この辺だともう5時半なのに人が待ってるというね、すげえ。さあ、なんか空が明るくなってきました。なんかこれから冬に向けてかっこいいランニングウェアをなんか買わないとダメかもしれないですね。ねえリノタン、すぐセット。はい、ということでですね、眠い、やっぱね、5時半から突っ走ってると眠いっすよ。で、まあ今回のね、そのどうして走り始めたかっていうところなんですけど、の答えは簡単です。デブり始めたっていう。で、まあそれもね、これね、そのはず、この1年もう1年近くになるかな、このね、連休でね、ちょっと振り返りました。っていうか、何キロデブっちゃったって、何キロ、3キロデブったんです。3キロ、あのね、70今だからね、3キロぐらいになっちゃったのかな。さ、 YouTube 始めた頃って80キロぐらいかな、ちょっと超えたぐらいとかで、やべえみたいなね、あの過去の動画ひっくり返してもらうと、まあ、そんなデブデブしたあの動画が乗っかってますけれど、そっからドーン70まで落として、で最高で68までいったのかな。そしたらなんかガリガリになっちゃった。そっから筋トレを始めるようになって今にまあ至るっていうところなんですけど、ただこの1年ぐらい本当に油断してて、もうね、体重計に乗らなくなったっていうのがそもそもアウトなんだね。だからね、今日から体重計引っ張り出してきましたよ。だから引っ張り出すっていうぐらい体重計に意識がなかったってこと。やっぱりさ、数字ですよね。数字とにらめっこをするっていうのはすごく重要だから、これでさ、またいろいろ記録みたいなの取って、でまた iPhone にそういうのが全部こう入ってきてとかね、そんなのもね、ちょっとしばらくまた続けようかなと思ってます。まあだからさ、なんで走り出したかって、単純にデブったからなんですよ。だから目標はね、ちょっとね、70キロにしていこうかなと思って。そうするとちょっとこうなんかね、デブデブしてるところがシュッてこうしていくんじゃないかなと思ってね。もうただのデブデブおっさんになってっちゃいますからね、油断してると。なのでね、気をつけようと思って。で、ビールもね、もうビールばっかりですから僕飲んでんの。毎日は350が6缶ずつなくなっていきますから、結構なビール消費量なんですよ。もうビール大国になっちゃってる。で、居酒屋さん行ったりしててもね、もうすげえ中ジョッキ、水のように飲んじゃいますから、変えていこうと思って。ビールはまあ美味しいから、1杯目はビール、その後はね、レモンサワーがいいとかってね、ネット検索してると出てくるんで、冷蔵庫の中ももう全部ね、レモンサワー勢ぞろいにしました。それでこれだってなんかさ、糖質ゼロ、プリン体ゼロとかって書いてあるから、まあ、それにしてみて1ヶ月ぐらいその辺の食事もさ、ちょっと変えてってみたらどうなるのかなみたいなね、ちょっとまたね、その辺を人体実験していきたいと思います。じゃないとただのデブデブおっさんになっていくっていう、やばいのでね、気をつけていきたいと思います。そんな感じで、明日は雨なのかな、ちょっと分かんないけど、ちょっとね、継続的に朝
走っていきたいと思います。あ、ちなみにね、朝走ってるのはこれです。ショーティー GoPro、 この GoPro7 を持ってこれでね、これでうっちにうっちにこう話しながら撮っているわけですよね。これすげえ便利です。ここへ来てね、最近ほんとこのショーティーをめちゃめちゃ、ショーティーってこの棒のことです、使うようになってます。今までねずーっと使ってなかったんですけどね、まあ便利な感じにしても、ほんと GoPro8 どうなってんだろうみたいな、全然届かないみたいなね。届いた人いたら教えてください。今日はこれから YouTube のパワーアップ塾、あの月に1回やってるやつですね、なので、これからね恵比寿の駅前に、移動したいと思います。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。ですよね。その台風気になってる人たちのための動画みたいな感じで作って、ツイッターとかに。あ、よかった。